夢を見た。殺される。どうも、ババキリフダでございます。今回は PS4 に登場する嫌な意味で心に残るトラウマモンスター第2弾追跡者編、もはや逃げ場なし。それではいきます。レッツショータイム。幽霊よりもトラウマになる存在、それは学校に毎日出没する一人の女性だった。おばあさん。幽霊や狂った警備員が襲ってくる学校、その中でも際立ってヤバい雰囲気を醸し出すおばさん。彼女の力は中盤までプレイヤーを襲ってくる狂った監視員たちを一発で倒すほど凄まじい。絶対に許せもろか。追いかけてくる姿が怖いというのはもちろんだが、しかし最も怖いと思うのは、彼女がこちらを追いかけてくる時に流れる BGM。 彼女と鬼ごっこをしている時は生きた心地がしない。ちなみにこのおばさん、学校の教師が見て見ぬふりをするほどお墨付きな存在。こんな人に学校でリアルに出くわしたら、正直ちびるどころではない。昔の卒業生だとか、生徒にいじめられていた教師だとか、いろんな噂があるんだけど、先生たちはずっと知らんぷりしてるわ。もし彼女のような人間に出会ってしまったら、おとなしく逃げる選択をしよう。さもなくばあなたは一生拭えないトラウマを持つことになる。ここを開けてくれ。この駐車場のカードキーが必要だろ。悪いが、それは無理だ。まずは所長と話す。トラウマとは時に予期せぬタイミングで起きる。恐怖を感じるのが先か、それとも死ぬのが先か。くそ、来やがった。おい、何が来たんだ。すべこべ言ってないで逃げるぞ。こいつがいるんだろ。さっさとここから出してくれ。暗い夜道、やつはあなただけを狙ってやってくる。バイオハザードリメイク2、追跡者。彼はまるで我々の場所がわかるのかと言わんばかりに近くに潜伏していることが多く、気づけば目の前にいることもしばしばある。これぞまさに油断大敵。そして奴と出くわすときはなぜか細い道が多い。ゾンビと挟み撃ちをされる恐怖は今でも忘れられない。ちなみにこの追跡者は壁や障害物を壊してまでプレイヤーを襲ってくる。その大胆な登場は安心しきっていたプレイヤーを恐怖のどん底へと叩き落とす。最終的に追跡者から逃げるのではなく戦うことになる今作。果たしてあなたはこのトラウマを克服することができるだろうか。男しか見ない悪夢、その夢の中にはトラウマなあるものが存在した。不純な性がこうさせたのか、それとも結婚を墓場だと感じているからなのか、男にはそれが巨大な化け物に見えてしまった。キャサファリン、アキャンボー。責任を取れない男は罪を背負う。そして徐々にそれは迫ってくる。女性を軽く見ている男が受けるには真っ当な罪であり、そしてトラウマ級な出来事。もしその罰を受け入れ謝罪をしたとしても、反省をしていなければ意味がない。また行けよ。そう、二
度目は来るのだ。うわっ、んだよあれ、パパじゃねえ、明らかにパパじゃねえよ。もしあなたに浮気癖があるのなら早々に直した方がいい。なぜなら後にとんでもないトラウマがあなたを襲うかもしれないからだ。この子、まさか。ちょっと聞いてんの。ということで、トラウマモンスター参戦パート2はここで終わりでございます。基本的に肉体的な追い込みってされたことないですけど、実際されると結構怖そうですな。それこそ夜道で追いかけられたりしたらちびるどころじゃないですね。要するに家が一番ということで、今回はここまで。それではまた。